かも木村さんにこれを膨らんだぞ、ガクン、ありがとう。これこんにちは、お久しぶり、牛くん。これを目指して来てもらうのがいいかな。入り口にこいつがいます。あ、こんにちは、カッくん。私たちちょっと今感動に打ち震えてるんですけど、大蔵さん、すごいのを作ってくれちゃって、ちょっと映しちゃうよ。こっちね、こっちありますけど、チャラーン、ありがとうございます。あれ、ギター弾いてる人、それ髪の毛ふさふさですけど、髪の毛ふさふさですけれども、いつの時代の。大丈夫ですか。これちょっと本当、いや、ありがとうございます。デビュー前ってことですよね、大蔵さん、これだから。デビュー前ですね。丸7。ちょっと待ってください、撮ってるのに撮ってる人がいたりとか面白いんですけど、いやー、ちょっと嬉しいんですけれども、祝われてる感じめちゃめちゃしてます。ね、ネギ、ネギクイーンでね、 CD 持って、いやで、さつきさんは、栗原さんは、明日大蔵さんのところで癒されに行くという。やっぱサンキュー楽楽さん最高ですよね。最高です、最高です。皆さん、ちょっと疲れ取りたい方、癒されたい方はぜひね、癒される。ありがとうございます。こんにちは、こんにちは。梅宮画伯に栗原さんじゃないですか。ありがとうございます。あんまりな、会場で見てほしいから、チラッとっていう感じ、チラッとという感じですけれども、タンクポップフェスご出展、本当にありがとうございます。ありがとうございます。ねえ、これはレイクタウンの風景ですね。まあまあまあいいか、また違うから、本物を会場で見るのとね。この景色を見たことある方多いんじゃないでしょうか。すごい爽やかにね、どちら側かね、ちょっと想像していただいて。そうですよね、私は言っちゃうとつまらない。あ、そうですね、まあまあ。すごい、本当にこれ、このようにね、口を使って絵を描いていらっしゃるっていう、もう嘘じゃないんだから、私見たんだからっていうね、すっごい時間かかったでしょ。そうですね、結構かかりましたね。これ酔っちゃいますよ、こうですよ、この作業ですよ。もう何日の単位じゃない、半年かかるよ、そりゃそうよ。これ本当見てもらいたいですね、実際に。どんだけすごい、どんだけ素晴らしい、現実に見てほしい。本当です。で、口と足で絵を描く、口と足で描く教会を知っていただきます。ちょっと準備中でね、箱載ってますけれども。私もここからお買い物をしているので。あ、そうよね。栗原さん、お買い物してる。はい、いっぱい。ありがとうございます。本当に。マイバッグとか、マスキングテープとか、そういうのをいっぱいあるので。だって投稿されてますもんね。あ、そのお二人をこうして、ぜひとも一緒に撮れて嬉しいな。はい、ぜひとも、いいカタログがあるので、とても素晴らしいです。じゃあもうフェスに来たら、もうこれを手に取っていただいて、ね、ぜひ今年のカレンダーは皆さん買うようにというね。そうですね、カレンダーとかね、いろんなものを。はい、で、この作品も値段はつけますね。
そうですね、まあ、ね、ご相談ということで、ご相談ということです。ご相談ください。でも絵を見るっていいですよね。あのこのこうなんだろう、パソコンとか携帯の画面に慣れてる昨今、やっぱりこの思いの入った作品をどっかに飾って鑑賞する。で同じ絵でも気分によってなんかこう違ったり、こう時が経つと味わいが出てきたりするから、うん、なんか気に入ったら描いててもやっぱりその日によって違う、季節によってね、見方も違いますね。暑い日に見るときと寒いときに見るときと全然違いますね。そうですね。切り絵もそんなところありますか？はい、あ、ございます。はい、ぜひ持ってらっしゃるものを、はい、そうですよね。これまたすごい動きのある、そして色もなんかポップで可愛らしい感じもするし、そ う, そうですね、最高、はい、センスが、はい、我が子モデルなので、我が子モデルのエイサーをやっているムー君のね、はい、そうです、はい、そしてその T シャツ、はい、お召しになっている T シャツは、はい、怠け者ぶら下げりくん富士山の、そうですね、はい、これはね、はい、皆さんこれもお求めください。ぜひ、はい、造反はしてください。造反はいくらでもできます。はい、ね、で、まだ準備、あ、準備中なのね。準備中ですので、はい、皆さん、はい、フェスティバルにお越しください。はい、よろしくお願いします。お願いします。ごめんなさい。え、こちら1000円でいいの？なんで？まあ、そのさっき言ったようにバラになっちゃってるものだし、割と長期在庫してる。超お買い得。あの、なんかお土産に一つ持ってってちょうだいやってぐらいのつもりで来ました。そうですね。あの、本当はバイトちょっとぐらいで売ってますから、そうそう、お得ですよと宣伝しといてください。ゼロ1個足んないんじゃない的な。そうですね、ここ5枚組で、うん、1万円からぐらいの感じ でやってますけど、それくらいのなんかものよ。でも、うん、会場のノリ的にそれはダメだろうと思う。でも物がもうガチですから。ガチとなものしかないもんですから、ね、これはもうね、この辺はもうでも相当お安くしてます。そうでしょうね。木村さん、はい、あの窯を1年に2回でしたっけ、なんかこう、まあ、ここのところコロナ以降できてないですけど、ね、うん、あ、そっかそっか、多くて2回、1、2回といったところかな。益子、ガマの3代目でしたっけ。まあ、数えればそうなります。すごい、なんでなぜか一子相伝になっちゃったんで、あ、継承してるのは私だけですね。すごいことだなと思って、もうその方がだからね、山口先生の先にいらっしゃって、もう私どものようなね、うん、本当に山口君の同級生が、はい、私の大学に同級だったんだけどね、1個下だったんだけど年は上なんですよ、私つまんない美術の学校行っててそこで勉強しながら、はい、あの芸大をその人受験して合格したの、はいはいはい、その時の同級生が山口君なんです。うわー、で、あの男とつながりありますから、ね、社会人になった後になんかこの人魚釣るんだよみたいな中でなんかそうだ、じゃあその子は山口さん磯釣り凝ってて、まだお子さん2人で小さかったら、ね、はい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 、なんか魚釣ってましたよね、前の時だって。なんか山口さん忙しいのに引っ張り出して何してんですかって思いましたよ。一匹捕
顔見てたんでよかったね。あの人生楽しんでらっしゃってすごくいいなと。そうなんですよ、なんか逃げてばっかりいるような気がして、楽しい方にばっかり転がってるような最高です。じゃあちょっと私も、あ、まだ途中ですもんね。皆さんご注目ください。また膨らむぞ、胸いっぱいに、夢いっぱいに、ポンポンポポポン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 ポポポン、私の小さな胸破裂しちゃう。